それではベックマンの P ラジオ、イエーイ。ということで今日はたくさんいますね。そうですね、はい、今日は浜田からゲストが、ゲストじゃないゲストじゃないわ帰ってきたピンク、ピンクさんが、ピンクさんが、ピンクさんが帰ってきました。ありがとうございます。はい、ということで今日はスペシャルゲストにボスこと、はい、ボスをボスを呼んでおりますね、今日呼ばれしております。はい、一番年長の異星人ですボスではなくて、うん、ブラックコーヒーを飲んでおります。うまいこと、あ、なるほど、ざっと1枚だよね今日はちゃんとしたちゃんとした放送なので、今回はちゃんとした回でしょ。今日はノンアルコールでした回でしょ。今日はちゃんと完全にノンアルですか。真面目なノンアルで、本題入りますか。そろそろね。そうですよ、ピンクさんとボスさんがいらっしゃいますから、今日は本題いけるんじゃない。じゃあコーナーのタイトルコードを、どんなタイトルだ。みんな分からんと思った。今ちょうど人権についてピンクさんは勉強されてるところです。勉強勉強ですね。勉強してるのかな。ちなみにピンクさんとボス以外は何も分からない人たちですね。うん、その人権について考えると具体的にどういうことなんですか。そこからですね。人権について考えようという、その人権ってどういうことなのっていう、そこからですか。はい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 、どうぞ。人の権利、はい、人が生まれながらに持っている権利だよ、うん、それが人権いう解釈でよろしいでしょうか。いや、もう一つ分からんですね。じゃあちょっと待ってよ、パブロさん分かった今分からんよね。ちょっと分からない、ね、もうちょっと詳しく簡単に子供たちに言うと、なんかみんなが笑顔で暮らせるためにはっていう感じ、どうしたらいいどうしたらいいのか考えさせてはいる差別とはまた違う。いや、それは差別も含んで、うん、人権の中に含んで、人権って言っちゃうからちょっとこ う難しく思っちゃうけど、どうやったらみんながより良い社会を作れるか。それをあまり意識してないじゃん。あ、ないです、ね、これ俺の権利だ。でそれがストップがかかった時になんか意識するんじゃない。本当はこうしたいのに、こうしてもいい権利があるはずなのに、うん、なんでストップなんだっていう、うん、だからこの頃ちょっと思うのは香港よ。ああ、この間これずっとデモやってたでしょ。ああ、今でもなんか民主党のあれがね、選挙外されたりとかね、難しいね。そもそもそれを勉強することで何がどうしたいんですか。ああ、でもそうだよね、そこが分かんなくて、ああ、なぜそんなことを言うのかって。僕らだってあんま知らないのにこうやって生きてるじゃないですか、うん、大して知らない、うん、それを勉強することによって何が起きるのかっていう。結局ね、さっき言った、まあ、差別が続いてる状況なんだけど、この間アンケートをみんな見たかどうか分かんないけど、人権意識調査みたいなのしたでしょ、うん、あんなするとやっぱり両方同じ答えが出てくるんだけど、うん、みんなが忘れてる、うん、あるいは知らないことをやって、なんでわざわざ知らせるんだ、うん、それは差別を助長するんじゃないか、うん、必ず意見出てくる、うん、うちらでもいっぱい出てきました。でもう一方ではその知らせない意見という考えが当然あって、もう知ってるからもういいやっていう人もいるんですよ。でも見るとね、それはね、昔習ったやつなんです。やっぱり歴史だから実は変わっていくのよね。英語の研究が進んできた中でそういうあれではないなって部分がはっきりしてきたんで、教科書が書き換えられたり、それってよく歴史はあるよ、うん、公人何ってあるでしょう、はい、道権が、
360本、56本かな、はい、どっちだろう、で出たときね、あれで教科書変わったり、うん、教育とかね、その童話教育っていうことを そもそも大して知らないから、それが差別かどうかすら分かんないって話だね、うん、うん、そういうことだよね。でも その言葉が差別用語なんだっていう認識のレベルだから、果たしてそれを知った方がいいのかっていうところ、それも知らずに、ね、知らずに普通に生活できてるけど、知らなくていいからもしれんしみたいな、ね、これを知ってしまうと、うん、そういう目で見ちゃう可能性があるっていう危険もあるよね。そう、うん、でも勉強していいんじゃないか。でも知ったら差別を犯さずにできるんですよね、うん、知らずにいることも実はある種差別感に近い、結婚の障害になる。知らない方がいいような気もするよね、なんか話してたよ、もう全然知らないよね、うん、そういうことをまあ、うん、なんか改めてこう相談したりこう集まって話し合いをするよりも、もうそのまあ喋る自体なんかタブーな感じになってるじゃないですか。なんか悪いことだって思ってるよね、うんうん、そうそうそう、言葉だけが一人歩きしてるなんか変なね、うんうん、その辺の感覚をちょっと聞きたいなと思うのでね、うん、イエローさんなんかね、よくインド行くから、あ、カースト、そうですよね、カースト制度はすごいですね、身分がすごいあって、貧困の方はずっと貧困だし、まあ、裕福な方はもう生まれながら裕福で、そのまま裕福な方と結婚しちゃうっていう流れが、それこそインドは生まれた時にもう決まってる、ね、もう身分が決まっちゃうんで、うん、貧乏な方はずっと一生貧乏、うん、人権の反対だから、ね、そうですねそれに近い感じですよね、きっとね、うん、まあ、そういうのがありますよ、なんかすごい、だから初めてインド行った時はカルチャーショックをするって、うん、ちっちゃい子供でもそのお金が欲しいから、まあ、僕らは外国人なんでもうすごいついて歩くし、うん、でもあげたらその子供一人じゃなくて何十人もそういう人たちが見てるからバッと来るよっていうのは言われてたんで、最初あげるとね、イエローさんをくれるんだ、そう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 、その手本が示されるから待ってましたとばかり、うん、バッと集まってくる、でそれは実はまだちゃんと法律にもなってんだよ、ついこないだよ、平成28年、前の法律があってそれが終わっちゃってずっと投げだったんだけど、平成28年にやっぱりまだ差別なくなってないって言ってちゃんと法律作った、でもあんま知らないでしょ、知らないでしょもっと宣伝すりゃいいのにね、知りたくないっていうのが率直なところかな、あ、知りたくない、うん、まあ、そうですね、知ってしまったらまた本当に、うん、知らん方がいいんじゃないかなっていうのはすごいずっと思っとって、心の平安があるってこと、あ、そうですね、何かこう頭に残ってると、うん、しちゃいけんとか思ってしまったらこうやっぱ行動とかに出たりするんで、うん、気にしてしまいますね、そこがなんかいけんどうかなっていうのは、うん、ありますね。もう我々としてはそういう話ってなんかもう過去のことだから、そうあんまり現代とあんまりリンクしないですよね。昔そんなことがあったよという歴史の授業が一つという認識が強いかな。それこそこの間そのアンケートで久々に思い出したぐらいの、なんかあったアンケートありましたよね、あれでなんか久々になんか思い出して考えたというか、時代の流れもあるよね。人権っていったらすごく数いろんなことがあるので、うん、今ね、どんなの思いますよ。人権の問題になっていることって言ったら、はい、ジェンダー、ジェンダー、ジェンダーです。障害者の人もあのトイレがあったりするじゃないですか。うんうんうん、それが結局男女兼用みたいな扱いになってる。まあそういう意味ではなんかまあ3つに分け取る。なるほど、いうこともあったんですよ、うんうん、学生時代の時ですけど、まあ、学生の時に付き合ってた彼女の友達が、あの心は男だって言って一緒に海に行ったんですよ、うんうん、でももうその時はもうこっちも撮ってるし、うん、
普通に男性として生きる、うんうんうん、全然別に違和感もなくて、うんうん、男女で分けてる自体がちょっと間違ってるかもしれない、ひょっとしたら。でもホモなんかリアルでは見ない。いやでもいる？ホモはあのイヴ・サンローランとか、うん、わかります、うん、あれ作ってイヴ・サンローランはそういうホモ、うん、とかだけ、ああいう大きいハイブランドの作ってる人たちは大概ホモ。そうなの。だけどその時に女の人の気持ちも分かるし、うん、男の人も分かるしっていう作り手としては一番いい。あ、そういうこと。そう、すごいんですよ。で今すごいエディ・スリマンっていう、お知ってるっすか？いや知らんけど。エディ・スリマンっていう、こう前ディオールによってサンローランによって今セビールによるんですけど、この人もすごいファッションがすごくて、この人が手掛けた年のこの服とかすごい売れるんです。それを踏まえてて今後じゃあ僕らで何ができるのか、テックマン自体として何かできることがあれば、でもむしろ今ピンクさんがこうやっぱみんなとやっぱりこう研修を受けた結果考えがまあ変わったというか、ということはやっぱなんかそういうことを聞く機会がやっぱないと分かんないよね。それが大いにあるかもね。リアルの声聞いたら、うん、変わってくるかもしれないし。いやだ。ピンクマンってなんでこんな色であれやってんの？ん？色？色ってのは実はね、結構いろいろある可能性もあると思う。色覚以上の人に対してはどう見えてるかとかね。あ、黄色は太りやすいとか。違う。それもやっぱ大事だと思う。ある意味迷信的なところと科学的な根拠があるかどうかって話が今の人権とか同居に関わってるところがあって、それらはその根拠のないことっていうのはあんま好きくないから、まあ、科学的に確かなことかっていう言い方をするん で今のダイアナっていうのは科学的根拠が乏しいっていうやつ、ね、僕らはそうなんかな思うけどね。で色覚以上のことなんかを気遣ってやってあげないと、あのちゃんと届いてないことがあるわね。同じように見えてるだろうとその色覚健常のものを持ってるわけだから、実際見えてない人もいるわけで。そうですね、確かに。だからそういう人たちの話を聞かないと分かんないもんね、その、うん、今見てるものが当たり前だと思うから。そういう感じに近いよね、うん、よく言えばハエでしたっけ、8色ぐらい見えてる。そうだけど、うんこがすんごいいい色に見えてる可能性もあるっていう。あるね、そりゃそうだ。ちょっとメルヘンチックなんですね。うんこがすごい色に見えてる。色に見えてる。そうだけど食いついてるかもしれないっていう。なるほど。強いね。尖ってくると。尖ってくる。すごい。なんとか。なんとかってるんだよ。曲がってくるね。尖って。すごいっていう。そういう可能性があるよ。人が違ってる可能性があるよってことは、それは。ちょっと勉強しないと分かんないのにね。確かに。自分の見てるしか本物じゃないから。だからやっぱ勉強しないといけない。学ぶっていうことがないと気づきもせんわけやね。その辺がさっきね、ピンクさんが言ってる、そういう勉強する機会が多いってことを言ってた。なかなか少ないから、そういう機会を作ろうっていうのが今の。僕らもこの機会なかったら多分、こんなに考えてないですもんね。絶対ね。もういい機会だったかもしれない。確かに、けど貴重ですね、こうゲストを丸にして丸にというかね。ありがとうございました。何やと思われ、何やら新しい世界が広がりつつあります。イヴ・サンローランも勉強さなきゃいけない。 DVD 出てますよね、見てください。ありがとうございました。